100, 50, 40, 30, 20, 10, 5. はい、皆さんこんにちは。今回結構長めな段ボールで荷物の方届きまして、これから開封してレビューの方していきたいと思います。念願のボーイング737の MCP パネルですね。こちらの方今回紹介していきたいと思います。梱包の方もかなりしっかりしていまして、衝撃防止のクッションも付けられていました。この737の MCP パネルではとてもスイッチの数も多く、ノブのセレクターですね、あとはオートスロットルのアームスイッチなど、そのあたりも詳しくお伝えできればと思います。中の方には本体とこちらも USB が付属しています。コックピットマスターのホームページより専用ソフトをダウンロードして USB に接続するだけになります。また前回紹介したミニ FCU と同様に電源付きの USB ハブがあるとオンオフができるので非常に便利になります。まだ電源は入っていませんが、やっぱりかっこいいですね。重量は 1.5kg で、ちょうどいいぐらいの重さになっています。実際のボーイング737のサイズとほとんど同じになっているということです。今回もですね、セレクターのノブであったりスイッチの間隔ですね、あとオートスロットルのアームスイッチ、細かいところまで、このレビューでお伝えできればと思います。それでは早速 USB の方をつないで電源の方ですね、入れていきたいと思います。USB の方を接続して全てのライトの点灯チェックをしていきます。スイッチ類のライトからフォントの表示までとても綺麗に仕上がっていました。ライト関係に関しては実際のボーイング737の色味にですね、とても近くなっていました。また外側のフォントですね、今映っている This Engage だったり FD オンオフのこの表記ですね、この辺もバックライトがですね点灯するようになっていまして、シミュレーター内のライトを調光するとこちらのパネルも連動して調整ができるようになります。また後ほど紹介いたします。最初はですね、このスピードのノブ、こちらですね回していきたいと思います。一つ回転させるのも非常にやりやすく、ゆっくりですね回すと合わせたい数値に的確にセットすることができて、さらにですねこの回転を速くすると数値の方もそれに合わせて素早く変更することができるようになっています。感覚としてはスピード、ヘディング、アルティチュードですね、適度な硬さになっていて非常に回しやすくなっています。根元のセレクターではこちらもですねバンクリミットの方が調整できるようになっています。アルティチュードのセレクターも細かい動きから高度を速く変えたい時ですね、回転を大きくすると素早く移動してくれます。ボーイング737のセレクターは線単位で調整することはできないので、このアルティチュードの回し方にもですね実際のセレクターを忠実に再現されています。はい、続いてはですねスイッチ類を見ていきたいと思います。スイッチはいくつかあるんですが、押した時の感覚はですねほとんどのスイッチが押して手前に戻ってくるような感覚になっています。また FD のスイッチですね、こちらの方も左と右両方ついてまして、特に問題なくやりやすい印象はありました。さらにオートスロットルのアームスイッチですね、
こちらの方は PMDG737 のオートスロットルアームスイッチを解除するとですね、連動してこちらもオフになるようになっています。コントローラーに割り当てている場合はそのスイッチを押すことによって自動的にオフの位置になるようになっています。また他にも連動しているところがありまして、序盤でお話ししたライティング関係ですね。SIM 内のライトを調光すると合わせて MCP パネルの方もですね、ライティングを調整することができるようになっています。またこの MCP パネルですね、現在 MSFS で使用できる機体は PMDG のボーイング737-800、700、600になるんですが、デバイスの専用ソフトですね、そちらのアップデートなどによっては今後リリースされる予定の PMDG の777ですね、そちらの方でもですね使用できるようになってくるんではないかと期待しています。はい、この後はですね実際に操作しながら見ていきたいと思います。まずは全体的に遅延などもないか、そのあたりも確認しながらスピードの方ですね V2 の値セットしていきたいと思います。 SIM 内の画面と MCP パネルの方ですね、全くといって遅延がなく MCP パネルで選択した値がリアルタイムで反映されます。他のヘディングのノブであったりアルティチュードをセットするセレクターも同様に遅延の方はほとんど感じられませんでした。またディスエンゲージですね、こちらの方もアップダウンすることで操作することができるようになっています。はい、続いて離陸して上空でのオートパイロットですね、そちらの方も見ていきたいと思います。今回伊丹の32レフトですね、こちらの方から上がっていきたいと思います。はい、早速飛んでいきましょう。N1 とかテイクオフスラスセット、チェック、スロットルホールド、V1 ローテート、V2 ポジティブ、ギャップ、この伊丹の左旋回ですね、こちらの方をマニュアルで飛ばしてもうちょっとしたらですねオートパイロット MCP の方から入れていきたいと思います。それではオートパイロット入れていきましょう。オートパイロット現在 L ナブで横方向動いてますが、フライヘディングを合わせるのも非常に楽になります。次はヘディングセルをですね使っていきたいと思います。ヘディングセル、ちなみに今回紹介しているこのコックピットマスターですね、他にもこの MCP がリリースされたタイミングで EFIS の方もですね発売されていまして、さらには CDU の方もですね発売されています。概要欄の方にですねこのコックピットマスターのホームページの方もリンクの方を載せておきますので、気になる方はですね見てみてください。またヘディングの根元のダイヤルですね、バンクリミットも調整できるようになっています。今からですね伊丹空港の方に戻りたいと思います。伊丹に向かうルートをセットしていきます。ファイナルアプローチフィックスの3500フィートにセットしていきます。
化をしながらスピードの方もですねスピードインターベーションなども使いフラップアップスピードに巻いて減速して着陸の方に備えたいと思います。やはり便利なのがこういったスピードの調整であったりヘディングアルティチュードが手元で自分の思った通りにセットできるっていうのが非常に使いやすいなという印象はありました。ボーイングに関してはエアバス機よりスピードの調整なども多いと思うのでこういったデバイスは非常に重宝しそうです。アプローチの方をプッシュしておきましょう。今ですねローカライザーキャプチャーしました。ヘディングの方もファイナルアプローチコースの322にセットしておきましょう。今回カメラの位置の問題で MCP のコースの方が映ってないんですがこちらの方もですね同様に322に ILS をキャッチすると反映されていました。もうそろそろですねグライドスロップの方もキャプチャーすると思います。はい、グライドスロープキャプチャー。この先のファイナルですね見ていきたいと思います。オートパイロットを解除してオートスロットルアームスイッチもですねオフにするんですがアームスイッチの方をオフにすると自動的に MCP の方も連動してオフになります。Approaching minimums. 300. Minimums. 100. 50. 40. 30. 20. 10. 専用のソフトはですねコックピットマスターのホームページからダウンロードすることができます。最後にそちらを簡単に見て終わりにしたいと思います。専用のソフトウェアは特に設定することはないんですがダウンロードしてインストールするだけになります。このサポートと書かれた上のところですねこちらのダウンロードのページですね。このページの CS ブリッジソフトウェアですね現在バージョンは 1.6 になっているということでこちらをクリックしてダウンロードしてインストールする流れになります。はい、今回はコックピットマスターのボーイング 737MCP パネルの方をご紹介してきましたがいかがだったでしょうか。やはりどうしても精密に作られている MCP パネルになるので値段の方がですね少しネックにはなってくると思うんですが非常にですねリアリティあふれるフライトが楽しめるようになると思うのでぜひ気になっている方いらっしゃいましたら参考になれば幸いです。今後も MSFS の様々な動画を投稿していきますのでよかったらチャンネル登録お待ちしております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴いただきありがとうございました。